なんか入り口リハビリパンってすごいな。今度は結構広いですよ。ですね。風呂が三つぐらいあって。すごい。トイレも4つぐらいあった。で、2階が台所があって、寝室。最後は電気も対応したか。しかも鏡蹴り入れた跡が。あ、ほんとだ。あれ、まあ、前から？あ、なんか、だと思う。泥棒か夜逃げかどっちかって感じかな。通行はそのままだ。そう、残高は見てみたいとこだが、そうそう、暗証番号が分かれば昔のでかい人うんシャンデリアみたいな。うん、あ、前と変わってる。これ、音源なかったかな。あ、不法投棄かな。畳？畳みたいな。もしくは誰かが持ち主かもしれないしな。わあ、三面鏡。